20秒チャレンジ。3つの間違い探し顔。制限時間20秒。レッツゴー。見つけたらいいねを押してね。残り10秒だよ。見つけられたかな？答え合わせいくよ。1つ目はここ。2つ目はここ。3つ目はここ顔。正解できたかな？チャンネル登録して次も挑戦してね。